なんだか楽しくなってきたな。毎日が楽しくなってきた。そのうち俺はある決断を下す。学校、行ってみよう。ユキとの関わり、それは俺の気持ちを前向きにしてくれたのだ。この間のもしか。久しぶりに学校にやってきた俺は、玄関の人だかりに気づく。先日の模試の結果が貼り出されているようだ。え？俺はその横を素通りしようとしたが、ふと視界にユキの名前が入る。慌ててリストを見てみると、そこには信じられない光景が広がっていて。新学校のお嬢様がこんな時間に何やってるの？俺は中島祐介。学生の頃、俺は新学校に通っていた。だが、毎日は全く楽しくなかった。勉強が嫌いというわけではなかったが、新学期特有の殺伐とした空気が嫌だったのだ。申し訳ないが、俺は学校というものに楽しい思い出がない。残念ながら、俺にはクラスメートとの楽しい時間とか、放課後に誰かと遊ぶようなことには恵まれなかったのだ。はぁ。だから、俺は学校に行くのが嫌で、しばしばサボったものだ。何をするわけでもなく、時間を潰す。そんな毎日が延々と続いていた。内心、この頃の俺は消耗していたと思う。出口の見えないトンネルの中に放り込まれ、さあ走ってみろと終わりのないマラソンを要求される。それが俺の置かれた状況だった。うんざりだな。今日も俺は学校をサボっている。だが俺が通っている学校は信じられないことに。成績さえ良ければ学校に来なくても怒られるようなことはない。そんなわけで俺がサボったところで家に連絡は行かないのだ。映画でも見に行くか。とはいえサボったところで気持ちが晴れるわけでもない。考えた末久しぶりに映画を見ようと俺は思った。何か今面白い映画をやっているのだろうか。学校では映画の話なんて全くできないし、そんな話をしているくらいなら勉強しろと周囲が言ってくる。俺はそのあたりにもひどくへきへきしていた。とはいえ、とりあえず映画館まで行ってみればなんとかなるだろう。ポスターを見れば何かしら見繕うことができるはずだ。ん？こうして俺は駅前へと赴いたが、そこであるものを見た。こんなところで何してるの？君、あそこの学校の人でしょ？不良と思しき学生が女の子に声をかけている。そして、女の子は俺が通っている学校の制服を着ていた。珍しいこともあるものだ。俺は内心そんな風に思った。俺以外にも学校をサボっている奴がいるとは思わなかった。それは、女の子は困っている様子だ。俺は瞬時にいけないと感じる。同じ学校にサボり仲間がいるとは思わなかったし、俺と同じように一人ということに妙な親近感を抱いてしまったのかもしれない。失礼。なんだよお前。俺が二人の間に割り込むと、不良は露骨に機嫌を損ねた。まさかこんな奴が突然乱入してくるとは思わなかったに違いない。これから一緒に映画を見に行くんですよ。それじゃあ失礼しますね。
なんだとこの野郎。全く予想できない展開。それを突きつけられた不良は激怒し、俺に殴りかかろうとした。こら！しかしその時である。誰かが通報したようで、警官がこっちに向かって走ってくるではないか。いけない。とっさにまずいと判断した俺は、女の子の手を掴んで走り出す。いくら放任主義の学校といっても、二人揃って補導されたら面倒なことになる。ここまで来れば大丈夫だよ。それから少し経った頃、走りに走った俺たちは仲良く息を切らしていた。続いて俺は、これと言いながら自販機で買ったお茶を女の子に渡す。ありがとう。私も助かったわ。人のこと言えないのは分かってるけど、うちの学校でサボりなんて珍しいね。みんなクラスメートを蹴落とすのに必死だもん。ほんとほんと。まさか俺と同じ考えを持っている人間がいるとは。俺は嬉しい気持ちになった。彼女はユキという名前らしい。よろしくね。こちらこそ。ユキは綺麗な女性だった。毎日勉強に注力していたから全く気づかなかった。言ってしまえばガリ勉ばかりの進学校にこんな才媛がいたとは。俺は心底驚いたし、同時に周囲が見えていなかったことを恥じた。この日以降、俺たちはよく会うようになった。俺は嬉しかった。一人きりの孤独な時間がなくなり、共通の時間を過ごせる人間が現れたのだから。ゆうすけくんはなんでいつもサボってるの？教室の雰囲気に馴染めないんだよ。成績が良ければ蹴落とす対象で、逆に悪かったら人間扱いされない。そういうのにうんざりしちゃった。ゆきは？私は。何度かこんなやりとりがあったが、ゆきは最後まで言い切ることはなかった。ただ俺はそのことについて問い詰めることもなかった。無理なことを聞いてこの関係を壊すのも嫌だったし、俺としてはこの距離感を大事にしたいと考えていた。なんだか楽しくなってきたな。毎日が楽しくなってきた。そのうち俺はある決断を下す。学校行ってみよう。ユキとの関わり、それは俺の気持ちを前向きにしてくれたのだ。この間のもしか。久しぶりに学校にやってきた俺は玄関の人だかりに気づく。先日の模試の結果が貼り出されているようだ。え？俺はその横を素通りしようとしたが、ふと視界にユキの名前が入る。慌ててリストを見てみると、そこには信じられない光景が広がっていた。1位？ユキが？1位にはユキの名前が書かれていた。あの人の家、かなりのお金持ちらしいよ。家庭教師が何人もついてるみたい。他の生徒たちはそんな風に言っている。そんな。俺は打ちのめされた。自分と一番近い人間だと思った人間は、自分と一番遠い人間だったのだ。でも、今更。そしてこの時、俺は自分の気持ちに気づいた。俺は、ユキのことが好きだ。いつの間にか、ユキのことが好きで好きで仕方なくなっていた。どうしたらいいんだろう。ユキには自分と同じ世界にいてほしい。だが彼女のことが好きだからこそ、
そんな風には思っていけないという考えも浮かぶ。俺はユキの人生を壊したくはない。しばらく距離を置こう。学校では頻繁にユキと遭遇するし、よく行っている場所でも偶然出くわす可能性がある。消去法の結果、俺は再び駅前をさまよう羽目になった。あれは、そんなある日のことだ。あてもなく駅前をうろついていた俺は、あの時と同じような光景に出くわす。新学校のお嬢様がこんな時間に何やってるの？あの時と同じように不良が俺が通っている学校の女子生徒に絡んでいる。そしてあの女子生徒はおそらくユキだ。行かなきゃ。俺は後ろ髪を引かれるような気持ちになりつつも駆け出した。いつの間にか俺の気持ちは吹っ切れていた。確かにユキはお嬢様だし、成績だってトップクラス。だが俺は彼女のステータスに惹かれたわけではないのだ。俺はユキのことが好きだから惹かれた。ただそれだけなのだ。俺は何をやっていたんだ。自分でも気づかないうちに、俺は変な色眼鏡でユキを見ていた。本当に一体何をやっていたんだと思う。この人は俺の彼女ですよ。俺は前回のように二人の間に割り込む。だが、あれ？そこにいたのはユキではなかった。確かに同じ学校の生徒ではあるが、彼女ではない。そうなんです。彼氏と会う約束をしてて。ただ、女子生徒は瞬時に状況を察し、躊躇することなく俺にしがみついた。なんだよ。彼氏持ちか、先に言えよな。ごめんなさいね。不良が立ち去ると、女子生徒はありがとうと言って、足早に立ち去っていった。俺なんか眼中にないらしい。あ。その時、俺は刺すような視線に気づいた。視線の方を見てみると、そこにはユキが立っている。これは、ちゃんと説明してくれるんだよね。うん。この後、俺たちは一路近くの喫茶店へ。心底気まずい空気が俺たちの間には漂っていた。さっきの女の子は俺も知らない子なんだ。それは信じてほしい。とはいえ、俺としてはそう言うしかない。ただ幸いにも彼女は信じてくれた。本題に入るんだけど、私、謝らなきゃいけないことがある。謝らなきゃいけないこと？うん。うなずいてから、ユキは語り始める。私がサボってたのはね、単に、ユウスケくんと一緒にいたかったから。だって私、ユウスケくんが学校をサボってたの、全部、知ってたから。全部、知ってた？私たちはね、昔会ったことがあるんだよ。俺は自分が何を言われているのか理解できなかった。昔会ったことがある？そんな風に言われた俺は必死で思い出そうとするが、それらしい記憶は浮かんでこない。ごめん、覚えてない。じゃあ、これで思い出せるかな？ユキはおもむろにメガネを取り出し、それをかける。それを見た瞬間、俺はあっと声を上げてしまった。俺は確かに覚えている。そっか、あの子か。小さい頃の話になるが、いわゆるママ友グループで集まった時に彼女は言った。
視力が弱いからメガネをかけている彼女は仲間外れにされて孤立。俺はそんな彼女を見かねて声をかけたのである。ゆうすけくんはあの頃から私のヒーローなの。だから私ただただゆうすけくんに会いたくて一生懸命勉強して今の学校に入った。そんな、俺のためだったの？うん。驚くべきことに、彼女は自分の母親から俺の志望校を聞き出したらしい。その行動力やエネルギーは本当にすごいと思う。大好きです。付き合ってください。そしてユキは俺に告白する。こうして俺たちは付き合うようになった。交際を進める中、俺たちは何度も衝突した。下手したら破局という事態も何度もあった。だが、それでも彼女は俺を受け入れてくれた。社会人になってから数年後、意を決してプロポーズした俺を、ユキは受け入れてくれた。子供の名前、考えておいてね。うん。ユキは今、大きくなったお腹を、何度もさすっている。三人で過ごす未来、俺はそれを想像するたび自分の幸せを実感するのだった。最後までご視聴ありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。